より宿道に停まります。出口は右側で、電車とホームの間が空いております。足元にご注意ください。九条です。九条です。足元にご注意ください。次は西九条に停まります。乗り出しております。西九条です。JR 大阪環状線ご利用の方はこの時間へミニバンでスタジオでのお越しの方は JR 武蔵線にお乗り換え西九条でございます。次は天ヶ崎に停まります。出口は左側に変わります。左側の扉にご注意ください。西九条です。Check me out, but not me out. Not a lot in French, but like at least mainly body. Let's see your song. 西九条です。次は尼崎に停まります。この電車は神戸三宮駅快速急行です。
神戸方面各駅停車ご利用の方は左側5番線のレースにお乗り換えください。尼崎を出ますと次は向こう側に停まります。出口は左側です。尼崎へ